こんにちは、まゆです。そしてチャッピーです。今日は愛犬のチャックンと一緒に動画を撮りたいと思います。よろしくお願いします。はい、いやね、はい、ちょっとおじいちゃんなのでねむせたりするんですけど、すごいね、むせがすごいんですよ、チャックンは。今日はね、買ってきたものがあるので紹介していきたいと思います。チャックンね、いつもねお洋服を着てるんですけど、そのお洋服を買ってきました。チャックンね、ちょっとさっきの見たらわかると思うんですけど、ちょっと皮膚病がひどくて、目の周りとかね、口の周りとかすごいかいてね、剥げちゃってもうボコボコになったりね、すごいかゆい感じなんですよ。で、今ちょうどね、お尻の方も悪くって、お尻の方の薬を飲んどったら、かゆみ止めをね一緒に飲めないってお医者さんに言われて、かゆみ止めの方をね今1週間ぐらい中止してたらすごいことになっちゃって、もうすごいかゆくなっちゃってもうかきまくって、もう目もね真っ赤になっとるんやけど、それでね、いつもね服をねこうやって直接皮膚をかかないように服をね着せてるんですけど、今日はこちらを買ってきました。チャックンの服、なんとね安くて798円、夏用でとっても可愛い赤のボーダー。チャックンはね赤とかね青のボーダーがすごい似合うんだよね。チャックン今すごい地面を徘徊してますこれ今着とるのはパーカー付きのフードかぶれるやつなんやけど、こちらをね買ってきました。こんな感じです。すごい可愛いでしょ。これ涼しげな感じで真っ赤で、チャックンはね赤がすっごい似合うからきっと似合うと思う。こんな感じです。通気性も良さそうですごいいいかもしれない。安いしね、可愛いし。それでね、前ね首にねチョーカーをつけとったんやけど、チョーカーがねこんな感じのチョーカーをつけとって、これね83のマークやったんやけど、83のね片方の羽がどっか行っちゃってなくなっちゃったんですよ。だからね、新しいのを買ってあげようと思ってこちら買ってきました。こちらなんと298円です。可愛いでしょ。今回はね緑にしました。こんな感じで緑の、今度はねクローバーがついてテントウムシがついてるやつ買ってきました。でね、ビジュもねほらこんな感じで緑で、チャックンはね緑とかね赤とか青とかねすごい似合う。黄色も似合うし、ピンクとかはねちょっと男の子だから着せれないんだけど、赤とかはすっごい似合うから、今もね赤のバンダナに赤の服にで着せてるんやけど、すごいね今14歳っていう、今年ねもう15歳になるおじいちゃんなんだけど、今もねすごい痒くて描いとるんやけど、本当にねもうちょっとね頑張ってほしいなっていうふうに思います。はい、だからね今日はねこれとこれをチャックにプレゼントするよっていう購入品でした。これすごい可愛いでしょ。絶対つけたら可愛くなるよ。もうね、女の子用のやつとかもあって、すごいピンクとかねすっごい可愛いのもあって、うわ可愛いと思って。でもチャックン男の子だから緑でねちょっとテントウムシのクローバーのやつにしました。ちょっとね今ね痒くてね着替えさせるのがね困難なんだけど、また着替え終わったらツイッターとか、インスタグラムにね写真をね載っけたいと思いますので、また見てくださ
ると嬉しいです。犬好きさんね、たくさんいらっしゃると思うので一緒に共有していきましょう。私んちはね、猫もね実は飼ってるんですけど、恋太郎くんっていうね、恋くんっていうスコティッシュフォールドオスの1歳なんやけど、恋くんはね装飾品をね全くつけてくれなくって本当にね、この前ね新品の首輪を買ってあげたらもう一瞬にしてもう噛み砕かれました。本当にもう、だからもう俺のボディには触れるなっていうことみたいですねはい、そんな感じです。もう今日はねちょっとチャックもいるっていうことで撮影場所が違うんですけど、こんな感じでお送りしています。はい、チャックはね今床でまたちょっと痒くて嗅いどるんやけどね、またお医者さん行って薬をね、お尻の方もちょっと良くなってきたから薬をね、皮膚病のかゆみ止めをねまた飲ませてあげないとちょっとかわいそうなことになってるので、またお医者さん行ってこようと思います。はい、っていうお知らせでした。またね、新しいワンちゃんの可愛いものとかあったら教えてくださいもうチャックンしかねつけてくれないのではい、恋くんは何もつけてくれないので、チャックンのをねいつもアイテムを探してます。はい、っていう購入品でした。犬好きさんの方はグッドボタンとチャンネル登録お願いします。また次の動画でお会いしましょう。まゆでした。バイバーイ。